はい、というわけで今回はこちらのねユニティロピアでですね、防災グッズを集めていこうと思います。この前ね地震あってね全然備えしてなかったんで、多分5000円ぐらいするんじゃないかなと思うんですけども、やっていこうと思います。やっぱり最近ねそのセリアが入ったのが大きいですね。100均で大体揃うんじゃないかなと思います。はい、というわけでね、ロピアから帰ってきました。ここからね開けて、皆さんで見ていこうかなと思います。まず最初にですねこれですね、さっき輪ゴムつけたんですけど乾パン、これと水ですね。これが、これがユニディで、魚沼の美味しい水ユニディで、賞味期限が2022年の12月ですね。はい、結構これが一番長かったんで、これ買ってきました。まあ、68円だったかな。はい、結構安かったです。でこっちが、乾パンですね。これがゴムついてるのはこう、まあ、使った後にねこう縛れると、縛れるというかその密閉状態を作り出すために、ゴムをつけております。198円でしたね。ちょっとね、まあ、こんなもんかと思ったんですけども、もう結構高い印象ですね。乾パン、どのぐらいするんですか。これは、ロピアで買いました。乾パンです。はい。で、こっからはね、基本的には、100均でね、揃えたものに、なります。ちっちゃいものからどんどん行っていきましょうか。これは、キシドール、消毒液ですね。気になるバイ菌を落として消毒って感じですね。結構、これも100円で買えたのは、いや、すごいかなって思います。で、これも包帯ですね。ここら辺はちょっと、まあ、使うかわかんないですけども、一応買っとく的なあれで買ってきましたね。これは傷テープですね。これ、絆創膏ですね。これ、絆創膏はでも、いくらでもあっていいんじゃないかなと思います。ちょっと軽量ありますけども、爪切りですね。どれぐらいその長引くかわかんないんでは買ってきました。まあ、今回は結構その、体育館に避難した時に、あると便利かなという感じで、という想定でね、買っております。なので、まあ、1週間というかまあ、短期間で見てますけども、はい。これが現金ガーゼっていうんですかね。熱金ガーゼか。はい。ガーゼでございます。これも、まあ、医療というか、ケアのやつですね。あとは最近はやっぱあれなんで、マスクですね。これも10枚入りで3層構造、結構ねこれすごいしっかりしてる。もうけどこれ100円なんですよね。これ全然ドラッグストアとかに売ってても、遜色ないような、パッケージと、期待が持てる、内容です。まあ、ゴムが、ね、すぐ切れなきゃいいですね。これゴムねすぐ切れるやつ、ダイソーのやつがね結構すぐ切れちゃったんで、今回はセリアですけども。で次いきますと、ちょっと先にこちらですね、ポケットティッシュ買いました。これも、20組で、20組のが16個入ってて100円って感じですね。これデザインがね、結構その、無印良品とか僕好きなんですけど、こういった感じで洗練されてるというか、無駄がない内容なんで、これにしました。16個は入れないんですけど、まあ、4つぐらい入れればいいかなと思って、はい。それ以外はまあ、ぜひ、今回は、日常で使おうかと思います。次にですね、軍手ですね。軍手も結構入れといた方がいいっていうのありまして、結構やっぱなんか作業をするときとかに必ず使いますし、なんかまあ冬は防寒にもなりますし、こんな感じで、滑り止め付き軍手、2枚組ですね。これも100円です。セリアですね。で、これ次行きましょうか、これ。コップですね。これね、アウトドア用品みたいな。ところから見つけてきました。シリコンカップ、畳めるやつですね。なんでまあ結構携帯がいいかなと思ってこれにしました。コップもなんだかんだは飲んだりなんか、歯磨きとかに使ったりするんでね。でこれが歯磨きですね。6本入りなんですけど、インスタント歯ブラシって使い捨て用で、もともともう歯磨き粉がついてるものですね。なんでまあ6本しかないですけど、まあさすがにね、まあこれであれば大丈夫だろうというと、これまあちょっとしのぎなんで、ね、こんな感じとなっております。で次これですね、ハサミ、これ辺も全部、あるといいかなと思って、基本的に家には戻れない設定で考えてるんで、ハサミなんかもあります。ケース付きでね、安全ってことですね。次はこれですね、ハンカチですね。あとまあ三角巾というか、結構こういうのはね汎用性高いんで、買ってきました。次は、これですね。メッシュケースですね。まあ、T シャツ、下着、タオルとかに入れるようになってるんですけども、まあ、これはその、ここら辺のその、医療系のものをまとめて入れておこうかなって感じで、なんかまあ、そのまま、まあ、こういうやつとかですね、そのまま入れておくのもなんなんで、まあ、こういうケースに入れておこうかなって感じで買いました。
っぱね、ロキはね、いついつも混んでますけど、品ぞろえもいいですね、本当に。最近はセリアができて、本当に使いが良くなりました。で、これが、次が使いやすいゴミ袋っていう感じですね。結構そのパッケージがね、ちっちゃかったんでこれにしました。丸く収まっててね、使いやすいかなと思います。ゴミ袋もなんだかんだあると便利だと思います。で、これですね、布テープですね。やっぱなんか、テープもね、あると便利ですね。AD さんとか、テレビの AD さんとか、ね、必ず腰につけてますし、まあ、手でカットできるものなんで、なんかあった時にね、まあテープとかあると便利なんじゃないかなと思って買いました。これも全部ね、そのバッグ一つにまとめておくっていうのが大事なんですけど、もちろんバッグに入ればいいなというところですが、次はですね、これいきますか。ノートですね。これはなんかメモ、何か書いて、まあ、家族とかにメモとか渡したりするときに使うのかなってところで、買ってみました。紙とペンはね、あっても全然困らないのに、困らないんで、いつか役立つかなと思います。で、はい、というわけでですね、次は、こちらですね、アルカリで乾電池ですね、炭酸のものですね、まあ、セリア製のものがなんか一番売れてましたけど、僕は三菱製のものを買いました。こっちの方が、なんか信用があるような気がしますけどね、どうなんでしょうか。で、炭酸と単4ですね、まあ、4本ですけど、まあ、まあいいかなという感じで、懐中電灯はでも別で持ってるんで、それを使おうかなと思います。で、次ね、まあ、ちょっとふざけてるんじゃねえかと思われるかもしれないですけど、トランプですね。これはまあ、その体育館で集まった時ね、遊ぶものが、電波がなくなったとか、まあ、データ容量とか気にせずにね、遊べるものが一個でもあればといいなと思って、プラスチック製のトランプなんで、ね、結構軽いんでね、1個入れとくだけで、ね、まあ、大富豪だったり、まあ何でもできるんで、まあね、懐かしいですけど、最近やらないですけど、まあ、プラスチック製トランプです。で、これが、ペンですね。ツインマーカー。マーカーというか、その、こういうツインマーカー太くてね、使いやすくて、ボールペンより識字性が遠くから見てもいいんで、買ってみました。これとノートで、ね、伝達ができるかなと思います。これね、停電とかしちゃうとね、結構きついですよね。最近その平塚で大きな地震あった時に停電しちゃいましたけど、一体で。で、これが、ライターですね。もうこれも、なんか火を起こすことはあんまないとは思いますけども、あったらあったで便利かなというところで、買ってみました。で、その、で、こちらがロープですね。ロープもね、多分ね、使わないと思うんですけども、まあ、物干し竿になったりするし、まあ、なんかその物を縛り付けたりですね、まあ、いろいろ使い方があるかなというところで、あ、多分登場しないと思いますけども、まあ、年には年をということで、買ってみました。カラーロープですね。長さも10メートルあります。しっかりしてますよね。で、これが、レインコートですね。大人用です。雨の日はもちろん旅行、テーマパークに持っていこうという感じです。ここに女性が映ってるんでね、ちょっと僕着れるか心配なんですけど、まあ大人用なんで、まあ大丈夫じゃないかなと思います。身長の目安150から170ですね。ちょっとちっちゃくはない、まあ170ってとこで、174なんでは大丈夫かなっていうところでございます。はい、ポンチョもね、あると、まあ防寒にも最悪になりますからね。で、もう終盤ですね。これ全部ね、入れるんですけどね、あれね。あ、毛抜きですね。これ結構医療系でしたね。はい、忘れてました。毛抜き。なんか、体になんか刺さってしまったりしたらね、すぐ抜けるときにいいかなと思って、買いました。で、最後に紹介するのが、こちらの、カラーレジャーシートですね。まあ、レジャーシートはですね、まあ、体育館とかに避難したときに、まあ、下に引いたり、あとはまあ、外でもね、これ引いて、地面に座らずに、ね、過ごすことができるんで買ってみました。はい、というわけでこんな感じです。で、合計はセリアの分が全部で1500円ですね。セリアの分が合計はセリアの分が全部合計で3550円でした。ビニール袋も合わせて、ね、この袋も合わせて3555円だったかな。はい、そんな感じです。で、水が67円で、乾パンが190円なんで合計で4000円ぐらいですね。で、全部、揃えることができました。まあ、これだけあればね、まあね、乗り切れるかなというかね、結構心的にも安心なんじゃないかなというところでございます。で、乾パンとかはね、賞味期限がいつだ、賞味期限は2021年の10月なんで、まあ、ちょっとね、あと8ヶ月ぐらい、はい、7ヶ月、8ヶ月ぐらいしかないですけど、まあこれはまあ切れそうになったら、まあ、それで食べるというところで、まあ賞味なんでね、まあ最悪その食べちゃっても大丈夫、ちょっと過ぎちゃっても大丈夫ですけどね。で、まあ水はまあ22年ってことで、これを全部ね、この使わなくなったリュックサックに入れて、多分ね、全部入ると思うんですよね。
こんな感じで、ね、入った動画をね、終了という感じでございます。これね、ティッシュをね、入れなくてもね、入るかなと思います。でもこれ全部ね、袋でこう入れてますけどね、後々こう、袋を取って入れるんで、あんまりまたこう出すことになりますけども、これざっくりでも入ればいいなというところでございます。なんでね、まあ、この前のその、地震とかあってね、前ずっとね、こういう防災リュックっていうのは作らなきゃいけないなと思って、防災のものは、まあ、その、いつ起こるかわかんないんで、その、起こんない時にね、備えておかなきゃいけないんで、皆さんもね、まだ、備えがない方はぜひ備えてみては、いかがでしょうか。なんか防災平塚チャンネルっていう僕のその仲良くさせていただいてる、平塚市役所がやってるですね、防災平塚チャンネルってあるんですけども、まあ、そこでもですね、結構その防災に関する情報とかをね、発信しててですね、結構その防災デートみたいなこともやってて、あとなんか防災のそのクイズとかもやってたりしてですね、1分でわかる防災講座とかもね、簡単に見れるんで、皆さんもぜひね、防災平塚チャンネルはね、YouTube チャンネル登録よろしくお願いします。650人ぐらいですか、チャンネル登録者数。でも今年で1000人普通に行くと思いますけど、はい、編集もね、 YouTube っぽくて面白いんで、ぜひチェックしてみてはいかがでしょうか。それで最悪の詰め方しましたけども、あ、手袋でもどこでもいいか。はい、そんな感じでこうですね、パンパンを入れて、はい、ちょうどですね、本当にちょうどこんな感じです。はい、入れ方はね、この後ちゃんと家入れるんで、あれですけども、まだまあ前も入れますし、感じで、完了です。本当にぴったりだ。はい。4000円分、入っております。このリュック自体は昔買ってね、1万3000円ぐらいです。パソコンも後ろに入るんで、僕の場合はね、パソコンだけあれば、まあ大丈夫かなと思うんで、最悪ここにパソコンと充電器入れて、完了という感じですかね。感じでしたかね。足りないものといえば、まあ、iPhone の充電ケーブルとか iPhone のその電源タップぐらいですかね。まあ、電源が供給されること前提ですけども、やっぱ携帯はインフラなんで、まあ、そこら辺がね、セリアで揃えられたらいいなと思ったんで、今度ね、ちょっとまあダイソーとか行って、まあダイソーじゃなくてもね、まあ充電器類は、揃えて完了という形じゃないでしょうか。はい、というわけで今回はですね、まあそれ合わせてもなんか全部で5000ぐらいですかね。はい、というわけで今回はですね、ロピアで防災グッズ揃えてみたということで、全部ロピアに行けばね、揃えられるかなと思います。まだね、防災リュック作ってない方、家にね、こういった、なんか使ってないリュックとかね、バッグとかあると思いますんで、一個ね、作ってみてはいかがでしょうか。もちろんこれをね、玄関の近くに備えておくことも、大事なので、この後、それをやろうかと思います。はい、というわけで、平塚 YouTuber で平塚のお店、企業、個人など平塚のことを紹介しております。チャンネル登録、コメントぜひよろしくお願いいたします。他にも、あるあるやね、特徴といった平塚の話題を紹介しております。またですね、平塚市平塚の方でと、平塚市明石町の方で、お惣菜の激凛という惣菜屋を、運営しております。そちらもぜひね、美味しいんで遊びに来てください。以上、平塚 YouTuber、シンでした。では。